さてできたかな。ここが一番緊張するんだよね。この辺からかな。ローストビーフ丼完成。これうまいぞ。あったかそうなスープだ。さあ完成した。うまそうだな。いやー、これ買ったらいくらすんだろう。すんげえうまそうなんだけど。さあじゃあいただきます。いただきます。まずはね、ミネストローネスープからね。スープからか。湯気出ててあったかそう。これなんか今回、豆とか入れたからね。しかし日が落ちるの早いよな。あっという間に夜になっちゃったよ。いただきます。このなんかマカロニというかパスタというか伸びちゃってんだこれ。ね。まあその辺はご愛嬌ということで。さあ本題のローストビーフ丼。いただいてみます。いただきます。このねジャポネソースをつけるとねめちゃくちゃうまいんだよね。あ、海苔正解。海苔正解でしょ。ね。引いた方がいいよね。ちょっと熱く切りすぎちゃった。でもね味は最高だなこれ。うまい。半分に切れば食べやすいよ。置いとくよ。ご飯が進む。うまい。海苔ご飯がうまい。なんか弁当食べてるみたい。ね。